本番いきます。よーい、カメラ OK、 音 OK、 役者 OK、 よーいスタート。はい、どうも皆さんこんにちは、監督ラボの監督で、今回やっていくのは食レポ。皆さんインド好きですか？大好きです。というわけですね、まあ、ここは 1,2 年の出来事なんですけども、いや、インド映画ちょっとちらっと見る機会があったんですよ。そしたらもうむちゃくちゃ面白いんですよ。何が面白いのかというと、基本的にインド映画って皆さんどういうイメージをお持ちですか？まあ歌って踊るとかあると思うんですけども、まあその通りなんですよ。歌って踊る。じゃあなぜ踊るのか。それはですね、登場人物キャラクターの感情、これが歌に反映されて輸入されてくる。ということはもう厳選厳選型インド映画、日本やもうアメリカハリウッドよりもたくさん使えるんですよ。こちらです。チキンとインドカレー、インドと出たらもう速攻買うみたいな、キャンドゥで買いました。風味豊かなスパイスの香り、チキンとインドカレー、黒カレー、黒ごまとバターのコク、辛さレベルは、唐辛子5個中3個というわけで、ご飯を持ってきました。ちなみにこちらはキャンドゥの100円の耐熱のご飯です。違う、ご飯はこっちだ。耐熱皿です。105円だとすると、まあ、ボロクだったらもう速攻で帰れるみたいな。しかもこれ、めっちゃ広いんですよ。ラーメン系とかもできるんで、めっちゃおすすめですよ。ちなみにうちに2個あります。片手じゃ開けれん。あ、やばい、これは飛び散るな。あ、無理ですね。見た目は激辛やばーみたいな感じですね。具に関しては、お、これはチキンじゃないですか？とご飯にかけていきたいと思います。とりあえず、ドンといきましょうか。お、うまそう。お、玉ねぎか、これは。はい、というわけで食べていきたいと思います。ちなみになんですけども、チキンカレーに関しては特に温めもせず、まあ温めたらですね、やっぱ温かみでなんか味が分からなくなるので、そのままの状態で、インしました。ではいただきます。いただきます。うん、あ、いいよ、うん、いいよ、好きな味。鶏肉と玉ねぎが入ってますね。うん、あ、スパイス効いてる。緑カレーとか黄色カレーとかあると思うんですけども、あそこまでうっていう感じじゃなくて、まあ、ちょうどいい辛さですね。あ、しかもめっちゃでかい肉、肉は避ける。あ、どんどんいける。これリピ買い決定です。はい、ごちそうさまでした。はい、というわけですね、今回ですね、チキンとインドカレー、黒カレーという商品を買ってみました。108円で、インドが楽しめるというですね、まあ店で食べるのもいいんですけども、家でこれ結構おすすめですね。インド行ったことないんで、インドのカレーがどんなのかは分かりませんが、インドではないでしょうか。はい、というわけで今回の動画はこれでおしまいです。また次回、アディオス。ここまでご覧いただきましてありがとうございます。他にもこういった動画を出しております。ぜひチャンネル登録をして他の動画もご覧ください。カズトでした。